の電車は輝き号東京行きです。列車の到着時刻や運行情報は JR お出かけネットまたは JR 西日本アプリウェスターからご確認いただけます。全車指定席で自由席はございません。次は富山に止まり、車内は電気、トイレを含めまして